ワイズキッチンをご覧の皆さん、こんにちは。お茶の水男子の面白佐藤と、お茶の水男子椎橋、ジャストメー長いよ、ね、今日は2回目ですから。そうでございますよ。気合が入ってますよ。いやだとしても長すぎる。さあ今日は何を作ると申しますと、はい、皆さんに投稿していただいたレシピを、はい、僕たち我々がですね実際に作ってみようという企画でございます、はい、今回の1分レシピはみっこさんから投稿いただいた、はい、ジャーサラダを作りたいと思います。はいはいはい、ジャーサラダって何もうジャーサラダというのはですね、はい、実はですね、もう今海外ではね、うん、セレブから一般の方までね、幅広く流行ってるサラダでして、ジャーというのは瓶という意味ですね。あ、そうなんですね。そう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 、こちらの瓶の中にそのサラダとか入れて、こう振って食べる。おしゃれです。そうそう、それをこうなんとみっこさんがこう1分レシピで考えて、1分でできるんですか。素晴らしいでございます。さあ、本当に作れるんでしょうね。俺の歴史にまた1ページいや、1ページ目もまだないからね。じゃあ行きましょう。行きましょう。準備はよろしいでしょうか。はい、それでは、よーいスタート。はい、まずドレッシングを入れますよ。はい、はい、次に豆とひじきのサラダを入れていきます。スプーンでね、はい、ね、お層になるようにきれいに入れていきね。はい、はい、から大人のポテトサラダを入れていきましょう。はい、入れていきます、ね、これでゆっくりね、上からきれいに落としていきます。はい、ね、次、ゆで卵。はい、こちらをくし切りします。くし切りですね。佐藤さん、あと半分ぐらいですね、約。はい、まあ、結構大丈夫ですか。余裕あるじゃないですか。余裕ありますよ。でもこう綺麗に見せちゃいました、そして。はい、そうですね。はい、ちょっとね、絵が綺麗な方がいいですからね。あ、いい、いいですね。これどうでしょう。おかしいでしょう。次、ポテトチップスのレモンソルト味を入れていきましょう。はい、食感がね、いいですよね。はい、あ、最後にチキンポテのレタスをパッと入れてね、もうちょっといいんじゃないですか。もっと入れて、上の方まで綺麗に、あと少しですよ。完成です。 OK、 できたそれでは、私が1分で作ったジャーサラダを早速食べたいと思います。はい、じゃあね、まずはね、これの醍醐味振りましょう。結構振るんですね。はい、これもだいぶ振った方がいい、これね。やらしいです。これ楽しい、これ子供も楽しい。ボン、ボンじゃない、ボンじゃない。これ簡単でいいね、楽しいし。いや、そうよ。うわ、すごい、混ざってる混ざってる。はい、じゃあいいでしょうかね。はい、うわ、すごい、美味しそうよ。すごくしゃべけますね、これは。またうわ、すごいすごい、綺麗。いっぱいね、これ品物がね、たくさんあるから。だったんですよ。うん、おいしい。10品目のサラダとこのひじきがもうそれが合わさっただけで、もうとんでもないこう野菜が取れるわけですよ、ふんだんに。これさ、ポテトチップスがさ、うん、ちょっといい感じにこうドレッシングが入ってしなって、うん、食感が、食感がね、で味が染み込んでるの、うん、このひじきとか豆のその子供があんまり苦手なような味があんまり感じられない、うん、そのポテトチップスとかドレッシングですごいまろやかになってるから、うん、子供も絶対食べられるから。そうだな、うん、じゃあなんか他にこれ入れたいものあります？入れたいもの、はい、俺かな。ワイズキッチンでは皆さんからの簡単で美味しい1分レシピをお待ちしております。はい、どしどしご応募ください。直接僕の携帯番号にかけてきちゃっていいですよ。0908ダメだ、おいおいおい、こら、おい、